メガロッド。フットボールフロンティアインターナショナルアジア予選、日本代表稲妻ジャパン、オーストラリア代表ビッグウェーブスに先制されてしまいました。ビッグウェーブを乗り越えろ。こんな簡単に1点取られるなんて。工藤監督の言う通りだったっす。世界のレベルはすごい。出番が早まりそうだな。あの失点は練習をしていれば防げていたかもしれない。監督が練習禁止にしなければ。すごいな。こんなすごい奴らとやれるなんて燃えてきた。強い敵ほど燃えるなんてキャプテンらしいっす。はあ、この闘志にどれだけ勇気をもらってきたか。みんな、試合は始まったばかりだ。まずは1点追いつこうぜ。稲妻ジャパン反撃なるか。いけ、一発かましたれ。頑張れ遠藤、みんな。ボックスロックディフェンス出たー。ビッグウェーブスの必殺タクティクス、ボックスロックディフェンス。ディフェンスに。おっと、逆を突かれたと稲妻ジャパン。リーフのシュートだ。横っ飛びでキャッチ。遠藤ナイスセーブ。ボックスロックディフェンス。無敵のボックスロックディフェンス。これを破ることは不可能なのか。ビッグウェーブス猛攻。稲妻ジャパン防戦一方だ。どうすれば。まだ気づかないのか。箱の鍵はお前たちの中にある。箱の鍵？何のことだ。さあ、箱の鍵とは何だ。またもボックスロックディフェンス。今度は軌道が囲まれてしまった。どの方向も2人がかりで行く手を阻む戦術。まるで箱の中に閉じ込められているような。箱の鍵はお前たちの中にある。これは軌道見事なコントロール。ボックスロックディフェンスの狭いスペースで軽やかにボールをキープしている。軌道、もっと激しくいけ。あの特訓が何を手こずっている。ここだ。
起動。練習禁止。狭い箱のような部屋に閉じ込められていたのは攻略法を見つけさせるためだったのか。一度破ったくらいでいい気になるな。ボックスロックディフェンス。稲妻ジャパン、ボックスロックディフェンスを完全に攻略した。お前たち準備しておけ。ボックスロックディフェンスを攻略したのになんで。吹雪ゴールに迫る。ウルフレジェンド。グレートバリアリーフ。グレートバリアリーフ。なんとビッグウェーブスゴールキーパージン・ベイカー、吹雪もゴエンジも止めてしまった。いい流れだったのに。今度はウォーターマンが上がる。ミスキックか。いや、ここでビッグウェーブス2人の選手を交代。ミッドフィルダーとディフェンダーを入れるようです。ロベルト監督の意図はどこにあるのか。一人とうとうボックスロックを諦めたな。グレイブスター。ビッグウェーブス、ボックスロックディフェンスが通用しないと見るや個人技でのディフェンスに切り替えてきた。これが世界か。体力、スピード、テクニック、戦術の切り替えの速さ、全てが素晴らしいです。監督はこうなることを読んで俺たちにアップを。カンガルーキック。海だけじゃなかったの？どうやらリザーブとして陸で鍛えた選手たちが控えていたようですね。互いに攻め手をかき、試合は膠着状態だ。前半で追いついておかなくては。厳しいタックルが軌道を襲った。大丈夫か。大したことはない。ここで前半終了のホイッスル。0対1、稲妻ジャパン1点リードされたままハーフタイムを迎えます。この試合は無理です。これくらい大丈夫だ。キド、気持ちはわかる。だけど無理はするな。遠藤、キド、交代だ。はい。後半頭から行くぞ。虎丸。はい。皆さんに迷惑がかからないプレーを心がけます。出番はまだか。後半の指示を伝える。吹雪、お前は中盤の底に下がって相手の攻撃の目を詰め。はい。虎丸はそのまま軌道のポジションに入れ。前にボールをつなげろ。そんな大事なポジション俺でいいんですか？お前がやるんだ。はい。ま、気楽にやれって。後ろには俺たちがついてっからよ。それから津波。まさか俺も交代？津波、お前は俺の指示を聞かず外へ出て特訓をしていたようだ。バレてた。いよいよ後半戦の開始です。なんと工藤監督、軌道に変えて宇都宮虎丸を入れてきました。
フットボールフロンティアに出場経験のない実力未知数の選手です。あかん、この試合負けや。何言ってんだよ、まだ勝負は決まっていない。津波、点を取れ。新たな必殺技でな。新たな必殺技？知ってたのか。けどまだ全然できてなくってよ。完成していないのは頭にビジョンがないからだ。奴らを倒すためにどんな必殺技が必要なのかお前には分かるはずだ。ヒントはあのフィールドにある。誰にだって自分だけのステージがある。行け、海はお前のものだと証明しろ。はい。ヒントか。津波さん、もう始まるっす。後半開始。0対1、追いつけるか稲妻ジャパン。入ったばかりのトラバルがディフェンスに行った。ジョーンズとリーフのワンツーパスだ。なんと華麗なプレーでボールを奪い取った。これは期待できるぞ。すごいぞトラマル。やっぱうちのミコンだとありや。トラマルのプレーで流れが変わった。この短期間でトラマルの才能を見抜き最高のタイミングで投入。この人はだー、もうヒントってどこにあるんだ。トラマルから高円寺にパスがつながった。爆裂スターム。グレートバリアリーフ。止められた。高円寺サイドへ流れて角度のないところからの爆熱ストームもキャッチされてしまった。ヒントはフィールドの中にあるか。ずいぶん手強そうな波じゃねえか。後半も一進一退、互いに攻めきれず時間だけが過ぎていきます。グレートバリアリーフ。見えた。よっしゃ。俺に回せ。はいでグレートバリアリーフ。その程度で乗りこなせると思うな。ビッグウェブスの逆襲。1点目と同じシチュエーションだ。メガロドン。この技は一度見た。なんと遠藤目を閉じた。正義の鉄拳。止めた。遠藤、今度はメガロドンを完璧に跳ね返した。あの特攻が役に立った。俺に乗れねえ波はねえ。いけれ。グレートバリアリーフ。海は俺のもんだ。何あの回転は。ゴール。稲妻ジャパン、津波の
の新必殺技で同点に追いついた。やったぜ津波。よっしゃ津波のこともここまで見抜いていたとは。工藤監督、俺たちがオーストラリアと互角に戦えているのは監督の采配のおかげです。あなたはチームをダメにするような監督じゃない。桜崎中で何があったんですか？お前が知る必要はない。監督、待て。俺が説明しよう。10年も前のことだ。桜崎中サッカー部はフットボールフロンティア地区予選の優勝候補の一角だった。だが最強のチームとの決勝前日、部員たちは対戦相手と喧嘩し怪我をさせてしまった。最強のチームとはまさか。そう、帝国学園だ。おそらく影山が仕組んでいたのだろう。事件が公となればサッカー部は無期限活動停止となり、部員たちはサッカーをする場を奪われてしまう。工藤は自分が問題を起こしたことにして決勝を棄権。そのことで指導者資格が停止された。あれから10年、ようやく資格停止処分が解け、俺は監督就任を要請した。なぜなら工藤のサッカーへの情熱は衰えず研究を続けていた。彼の素晴らしい指導力こそこの代表チームには必要だと思ったからだ。ロベルト監督、マットアングルに変えて中盤の選手を入れた。さあ今度はどんな戦術に出るのか。なんだお前。津波にマンツーマンでマークだ。ロベルト監督は津波にこれ以上得点をさせないつもりだ。試合は同点のまま終盤戦に突入。追いついた稲妻ジャパンだが攻めあぐねている。陸では俺にかなう者はいねちっちゃいなお前。え。何？男ならこんなネチネチやってねえでガツンとぶつかってきやがれ。津波さ撃たせるな。いけ壁は。なんとビッグウェイブス全員でのマンツーマンディフェンスに切り替えた。フリーの選手が見当たらず壁山パスを出せない。どうすればいいんす？一人で持ち込め。なんと壁山ドリブルで振り切った。ナイスドリブル壁山。守ることしか考えていないディフェンスなど私のチームには必要ない。あれは自分で持って上がっていくことも必要だっていう意味だったんですね。トラマル君。トラマルドリブルで持ち込む。トラマルシュートと見せかけカーメイのスライディングをかわした。トラマルから高円寺へのラストパス。稲妻ジャパン逆転。そしてここで長い笛。試合終了。稲妻ジャパン初戦突破。やった見事な采配だったな。工藤監督なら世界に連れて行ってくれるかもしれない。日本か。面白い。だがまだまだ問題の多いチームのようだな。虎丸、高円寺さん。なぜあの時自分でシュートを打たなかった。スライディングタックルが届く前に打てたはずだ。俺よりも高円寺さんの方が確実に決めてくれると思ったんで。それじゃあ失礼します。